わがまま言ってんじゃねえよ。車来た時に困るから言ってんじゃん。早く乗れよ。用意できないから言ってんじゃん。すぐに。困っちゃうじゃん。結局シートベルトすぐできないんだから。ちょっと端に出すよってしてくれなかった。端に出せてもいけないよこれ。いけるよ。すいません、狭いんで無理です。余裕でいけるじゃん。ここ路中してる車いっぱいいんだから。また早く閉めてとりあえず、来てないよ。楽しみだね。あんまりね。くそ。今楽しく感じるわけがねえぞ。どうした？アンクのおじちゃんに会った。なんか山にお出かけですかって聞いたら、なんかいっぱい荷物が詰まる。帰り出しだよっつって。あ、駐車禁止払われてた。住民から通報来たんじゃない誰か。うん。久々に見たね、黄色いやつ。あ、ここもっと取り締まっていいと思う。うん。なんか腹立つじゃん。駐車場。駐車場普通に空いてんのにね。うん。なんかいっぱいあるじゃんここ駐車場。なんでそこまでしてケチりたい理由じゃん。うん。車捨てろって言いたくなるね。結構そこまでケチったら安いと思うよ、だいぶこの辺。いや安いよ、せいもいかないもんね。そのせいにいかないのどうやってケチったの。せいもしないでさ、一日泊まれるんだったらさ、よくない。車が消えた。あ、ちょっと行こう。わかんない、おじいさんだから怖くてしゃあない。一応泊まんないとね。うん、交通ルール上鳴らす、トップ来るかと思った、じじい。いや、知らねえな、されて。いや、わんない、してこなかったから。なんでそのクラクションでこっち6000か7000円払わなきゃあかんねえ。いるじゃん、ああいうので一時停止で止まんなきゃいけないのにさ、うん、こっちが止まろうとしてさ、さっきみたいにあの入ろうとしてる車が鳴らしてくんの。うるせえばかと思う。いるよね、たまに。なんか見たことあるよ、そういうやつ歩いてて。と思って。今お前のクラクション、お前が行きたいのは知らねえけど、相手だって一時停止止まんなかったなぁって。わかっちゃったね。166円、だいぶ安くなりましたね。うん、安くなったね。どうなったの、あそこも安いのかな。さすがに薬局はもう入んねえのか。ないね。入ってくれたらよかったよな。もうやめだろ。西松屋とかいるんか、あそこ薬局でもよかったんだよ。
標識や交通規則に従って運転してください。およそ300メートル先、矢口立橋下を左方向です。怖いな、この人。止まってる時に入れてあげない。もう流れてるよ、こっちにね。うん、前の車入れてあげなかったもんね。なんか嫌だったんじゃないの、あのジリジリ来る感じ。知らんけど、動いてる時に入れるとね、緊急事故になりかねるからね。およそ700メートル先、左方向です。暑かった、その服。全然大丈夫。うん、コーディゲーム一番やっちゃいけないよね、子供いんのに、うん、って思っちゃうんだけど、いつもああいうの、うん、はあ、疲れたな。動画を地域に住んでなんてよかったなってたまに思うときある。なんだっけ、だんじりかな。家壊されてもしょうがないんでしょ、あれ。うん、喧嘩祭りか、実費でしょ。でってでってでって、うん、確かに、うん、そういうの了承の上でなんでしょう、きっと。うん、嫌だね、絶対嫌だ。最悪レンガとか取りまくるんでしょ。まもなく左方向です。その先左方向です。死人出しまでやる祭りなのかなって疑問ですかね。時代に見合ってないと思う、あんな狭く苦しいのいろんなものができててさ。うわ、寒い寒い寒い。かわいそうね、太ってるのに。そうそうそういい感じ。これ、さっきのホリエモンの補聴器。野菜は周知はテープ。あ、これこれこれ面白い、これ超面白いよ、ケチ。これこれ
昨日のあの AI に書かせた桃太郎が一番面白かったバイ、なんであれ全員外人なんだろうね。いった、バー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 、桃太郎がヤバくなかったあれババ太郎、ピンク色の服着たのなんか謎のアーティストみたいなんだったよね、うん、ね、デブ太郎164円、デブ64円、あ、いやもうやらない、じゃあ離婚しよう、じゃあ帰ろ、今日は湾岸線なし、いや、行く、帰ろうね、行く、俺家でぼーっとしてても、嘘つけば、いいよ、疲れてるの、帰ろうか、今日は筑波山下から全部歩いていきます、頑張ってね、頑張るんだよあなた、上で待ってるね、ポップと二人で、結構じゃあ雑魚だからな、あんまり無理せずやると死んじゃうからな、死ぬ死ぬけど、まあ俺は全然余裕なんだけど、だってあんた人のペースに合わせないんだよ、うん、だるいもん、うん、だから一緒に歩いてて楽しくないんだよ、また登山してて、だるいだるい、だからほとんどソロ登山でやってる子だもん、いいよ、鍛えてあげてんだな、違うよマナーとしてもなってないんだ、だから離婚したいんだよ、何がマナーだよこの人は、何を言うて、だって登山ってそういうもんだよ、なあ、グループで歩くとき合わせないとダメなんだよ、知ってるよ、知ってるよ、やってないから知ってないんだよ、まあ、今言われたからそう言ってんだけど、あぶね、でもでも、あ、それマナー違反、マナー違反、マナー違反じゃねえ、マナー違反、まだあるよ、まだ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 、気色悪いな、来た、あの、ドゼンモンです、どうしたの、あの、ポプね、おならしてスタートダッシュすごかったよ、さっき、あの、ここら辺ちょっとあんまり面白くないですかもんよ、だから一回、あ、ほら、信号変わってるよ、出る、しこしこ、おならするとさ、なんか吹っ飛ぶよね、ボンって前に、別に吹っ飛ぶことでしょ、なんで黙るのそこで、腹立つこと、おめえは顔も気持ち悪いし、うせばうさいからね、うせばうさいから馬行く、疲れちゃった、でも